で、俺は、12年間よさこいをやってまいりました。そしてよさこいといえばやっぱりね、日本の夏の祭典高知よさこい祭りを語らずにはおれません。高知よさこい祭りは64年の歴史がありまして、私たちが毎年出場しておりますが、私たちが踊っているのは、自分たちで作ったオリジナル曲でございます。そして高知県には、古くから60年以上前から高知県民謡として成長よさこい鳴子踊りという曲がございます。まずはこの曲に、まずはこの曲を聴いて踊っていていただきたいと思います。それでは会場のお客様、どうぞ後方をご覧ください。それでは席をご覧ください。高知県まで足を運んでいただけたらと思います。よろしくお願いいたします。